洗浄してんのね。カビが多くて塩素系のあれも入れてるんです。これそう、風を送らないと乾かない。乾きは悪い。
はい。そうだよね。そうですよね。汚れた水なんて。まあでも工夫あるね。工夫してるね。それで煙突みたくして上手にしてね。工夫されてる。どちらかってしたから後で飲んでね。ああ、すみません。ありがとうございます。